がとうございます。はい、ありがとうございました。またおそらくどこかのイベントでね演奏している姿を見ることができると思いますので、ぜひ応援してあげてください。ひでくんでした。はい、ありがとうございます。